はい、PC エンジンファンの皆さん、こんばんは、ラックスです。今日の PC エンジンマラソンは、169本目、超絶隣人ベラボーマンをお送りします。 PC エンジンオリジナルじゃない、業務用から移植されましたアクションゲーム、サラリーマン中村さんが、アルファ優勢人によってね、ベラボーマンにベラボーマンの力を授けられ、変身して、世界征服を企むバクタ博士のね、野望を打ち砕くというね、ストーリーでございます。こんばんは、ベランメイマンと聞いて、十万石さん、ニコメさん、アランプロストさん、バーソさん、お米さん、ダルダトムさん、サンジさん、タカさん、アガトダイモンさんいらっしゃい、ね、豊富な音声合成もね、PC エンジンでも できるだけね、頑張って再現されてます。はい、業務用はね、なんか叩く力をね、感知する、スイッチだったらしいですけれどもね、PC エンジン版押す長さですね、ボタンを押す長さで、攻撃のね、強弱を使い分けることができます。おにぎり食わんかい、おにぎりがいっぱい出てくる。リンドウさんがリコです。おにぎりはたくさん出てきます。これは良い食ですね。これはもうね、非常に、まあ当時のナムコさんはね、もう良い食がね、和骨です。こんばんは、黒金さん、スズさん、猫じゃらしさんいらっしゃい、和骨、シャドルさんいらっしゃい。これもね、しばらくはもう PC エンジン、オンリーオン PC エンジンのね、移植だったんで、はい、PC エンジンユーザーはもう必携ですよ。はい、90年7月13日発売、ナムコ4メガビットヒューカード6800円、アクションゲーム一人用でございます。バックアップはありません、コンティニューは回数制限制ですね。ジュネさんいらっしゃい。コンシューマー機唯一の移植でもありますし。そうですね。はい、それではいきましょう。わしが爆弾博士じゃ。わしが爆弾博士じゃ。でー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 。はい、今から30年ほど前、君たちのお父さんがまだ子供だった頃、地球に恐るべき魔の手が迫っていた。平和な町新田4丁目になんと悪の科学者爆弾博士が現れたのだ。危うし新田4丁目。その時一人の男が立ち上がった。一体彼は。その男の名は中村、いやベラボーマン。アルファ優勢人によって正義の使者に大変身した男。彼は地球征服を企むバグダ博士の悪の軍団に完全と立ち向かっていったのである。ある時は町内、またある時は水中、またまた謎の忍者屋敷と、ベラボーマンとバグダ博士の戦いは果てしなく続く。頑張れベラボーマン、バグダ博士を倒し日体4丁目と地球の平和を守るんだということでね。そう、だからこれが発売米が90年ですから、1960年ということですかね。はい、60年の物語、1960年の。はい、森さんが1番さん、27個目さん、10年さんです。でもちゃんともう喋りますね、もうね。はい、昭和30、40年代の設定ですか。昭和30年、40年代の設定ですね。これね、これ知ってるピストル大名の冒険ですよね。それはスピンオフですね。はい、それは一色ないですね、それね、ピストル大名。1960年から60年前なんですね。そう、60年前。はい、ベラボン、ベラボン、はい、これ、ね、ボタンの。私は君の味方、アルファ優先人だ。さあ、バグダ博士のロボット軍団をやっつけろだ。えい、アホだね、なんでそんねん。君の味方って言ってるやろが。痛い、あーあー、しまった、あの方、もう一回もう一回、アルファ優勢人、結構お茶目なんでね。はい、感じとるやかいかい、感じてる、もう感じちゃう。耳にサプライズでピストル大名の冒険も移植してくれればよかったのに。あ、そうですね、ミニはそういえばサプライズがね。でんでんでん、あ、服をね、敵を倒すと服大なんだけど、あれは10個集まると、おにぎりがね、出てきます。あ、途中でこれ2ボタン押すとね、ハイジャンプできます。これね、2ボタン連打で、はい、こんな感じでね、雲の上があったりするんで、ね、ロボット作戦軍団作戦第15発動じゃ、ベラボーマンめしていいじゃ。業務用とね、割とまあ構成は変わってまして、ステージ数とかもね、まあ、違いますけども、
です、まあ、業務用のね雰囲気は出してると思いますよ。今日もさえねブラボー。はい、出ましたね、福引き男が出てきて、はい、これスカね、たまにスカも出ます。はい、そうですね、源平プロですよね、源平とオマデンのね。ベロボーベロボーベロボー、あっ、ナムカプにも出てんだね。あら、こういうぐらい、こっから受けるか、でんでんでけでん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 、特に何もない。あ、上にある、なんかある、でんでんでん、37個目さん、8個目さんです。この上からベラボーベラボー、当たり、結構ね、ステージが広いですからね、縦に横にね、後半は結構ね、かなり広いステージがありますね。よし、出た、出た、ババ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 、うんばー、ボスだ、勝負だ、ベラボーベラボー、危ない、ベラボーベラボー、ほいしょほいしょほいしょ、あた、ラーメン、ラーメンは結構ね、体力が回復しますから、よいしょ、はい、でステージをクリアしたら、この福引きの福引き券の数だけおにぎりがね、もらえます。やったぜ、んべらぼう、んべらぼう、教えてください。ツインスキレーン、やつを海の木図にするのだ。べらぼうもミステージさんじゃ。なんと途中にね、シューティングステージも入ってます。水中にね、大火力、何気にここも多重スクロールしてる。ね、ほっかむりしてる。あ、ワンボタンでこれですね、地帯の爆撃、ツーボタンで、正面ですね。危ない危ない、割とシューティングステージも難しいよ。てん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 、ガンガン、たまに壊せるね、いやもう当てた、てんてんてん、出た、ウィンスキレーン、当たってるか当たってないか、このガンガンガンって出たらね、当たってますね。ガンガンガンって出ないとこは当たってもダメージ入ってませんね。ガンガン、あ、水中ステージはね、福引きないですね。闇に動くメクモのよ、忍びの術でやつを消せ。ベラボーマンメイ、ステージ4じゃ。ここは忍者軍団が、ベラボー、ベラボー、当たった、よし、敵を倒せばその分ね、福引きがもらえますからね。そうですね、回復アイテムは出ませんからね、ま、あ、出ませんというか、出ることは出るけどね、アクションステージに比べるとこの福引き券が出ませんからね。ちょっと軸なんだけど、下の方がよかった、でっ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 、ベラボー、業務用では初のベラボースイッチ採用。よいしょ。42個目さんじゃ、他にベラボースイッチ使われたんだろうか。源平とオマデンから入場出演、用意し、ボタンの高さ、強さで、エンジン版ではボタンを押す長さで、攻撃の長さを表現してます。スカ、もう運が悪いとスカばっかりですよ。おっと、俺様の不思議な踊りを受けてみろ。ベンジャミン、ベンジャミン大久保だっけ、
ベルボウ、ベルボウ、ベルボウ、痛い、ベルボウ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 、OK。 あ、ちなみにこれも攻撃できますけどね、この福引き男にも攻撃できるけど、あんまり攻撃するとね、せっかくおにぎりくれるのに攻撃しちゃうと怒ってもうおにぎりくれなくなっちゃうからね。はい、ベラボーマイステージ5じゃ、気をつけましょう。42個目だよ。ベラボー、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 源平ガス、ベラボー、ベラボー、ベラボー、48個目だよ。ベラボー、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 ベラボー。こいつはなんかないか。あ、来た来た。お、やだ、ラーメン。ラーメンはね、あと寿司が一番ね、回復量が多いんで。何か寿司が来たらすごい。どれだけね、序盤で体力を増やせるかですよね。お、ちょっと。ベラボー。早いけんさんで。ベラボー、ベラボー、あぶねあぶね、ベラボー、ベラボー、あ、6番は細かいとこが変わってましたね。53個目線で V 番は変わってんだ。PC エンジン版で変わってるってことね。アーケード版で変わってるのか、そうなんだ。あ、両方出てたんだっけ、バーチャルコンソールは。アーケードも PC エンジン版も。え、電源、お、トゥアー、イラリ、ベラボー、当たらない、お、当たった、ベラボー、ベラボー、悪番の方が変更あったはずですね。悪番が変更、この回転のとこが戦ってなってました。あ、背景とかのね、あ、これはあれですね、飛び道具ですね。一発ね、すごい威力。彼は敵なのか、それともなんと、なんと同じ姿をしたブラックベロー、覚えてろ、よかった、アイテムかなアイテムがあったからよかった。ビバベラボーマン、おにぎり食わんかい。タバコもいかんのかってちょっと思っちゃいました。ああ、それでタバコがね、コバッタじゃなくてタバコだね。昔は右から書くかもね。そっかそっか。タバコ、タバコで書いてあるだけのいかんの。ブラックの方が声かっこいいのよね。わら、どう、厳しすぎ。このゲームの PC エンジンを欲しいと思わせたゲームの一つかと思います。あ、そうですね、もう PC エンジンしか未熟ないですもんね、当時はね。もうね、あ、なんかある、なんかあるけど、あーっ、こっちからか。スマホアプリで新作が出てるようですね。スマホアプリで、お、あ、しまった、当たってしまった、あ、いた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 、ね、あ、いろんな看板があったな。それ PC エンジン版でも割とカットされてるんですね。そこは。あ、待て待て。
よいしょ。あ、でも出光ってなかったっけ PC エンジン版でも。 PC エンジン版はよく見ると違うという笑。出光は違ってました。よいしょ。ルルルルル。お、いいか、イヤズが伊達を引いた時を狙え。さあ、これでもなんかね、我が名はゾルタン、君に死を与えよう。ゾルの看板は何ですかね。ジョルセキューの看板ないかな。ほら、いい加減にしなさいよ。あ、シールドが、なんかかっこいいボスだな。まあシールド開いてなくても適当にやれば倒せた。あ、入り水になってんだ。わらわら、ビバベラボーマン、おにぎり食わんかい。ありがとう。はいはい、あ、今度ね、一応ハイハイでいきますもんね。ベラボーハイハイ。バシャロエイフォー禁止じゃ、ベラボーマンメッセージなじゃ。はい、また水中ステージですね。もちろんシューティングステージ。あ、ただ結構ステージ数はね多くて、ステージ24ぐらいやったの。割と予選倍でおにぎり食べてるんですか。多いですね。23だったかな。ドラゴンはスピリット的な何かですか。20名以上ありますね。まあステージ一つの一つのステージはね、 そこまで長くはないですよね。ドラスピ見て、ドラスピ的な同じダボですね。ゲゲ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 ゲシューティングゲームも入ってる。きてきて、体力回復がないな。もうシューティングまであるなんて楽しめない。楽しめる。ゲロゲロ、わしがアトランティスだよ。アトランティスなのにカエルみたいな鳴き声だな。 PC エンジンと相性いい感じですね。そうですね、非常に相性いいですよね、シューティングはね。一粒で二度おいしい。出て出て出て。オッケー。おのれわしの可愛い子分を。この敵はきっと取る。はい。アトランティスはね、逃げてしまいました。またね、再戦がありますよ。お前の悪知恵を見せー、ピストル大名。ベラボーマンメッセージ8じゃ。はい、主人公にもなったね、後に単独ゲームになったピストル大名がここでね、出てきますよ。忍者意識は若干すごいですね。あた、お、やだ、寿司、やった寿司が来た。見てください、このライブね、寿司が来たらもうやったぜ。よいしょよいしょ。あら、上おっとと、よいしょ。ここでも福引きが敵多いから、福引きがすぐ溜まりますよね。ベラボーベラボー、よいしょよいしょ。敵が無限湧きじゃないからいいですね、これね。ちゃんと倒していけば。あ、でもコウモリは無限に湧いてきたような気が。あ、いたいたいた、なんだこれ。ゴム層の中の人を叩くといじめるって言うんですよね、笑。あ、なんかありましたね、いじめる。出た、ピストル大名。
いろんな人を叩いてみよう。でも福引きの人は叩いちゃダメだよ。叩いた。マロの負けじゃ叩かないでけろ。ピストル大名はなんでね、キリス負けとか言ってまた撃ってくる、また撃ってくる。あ、ね、はいはい、もう嘘はつかんからやめてきれ。嘘でした。今日なり今日なり夢の嘘わら、のほほほ、この勝負終わってけじゃんだ。はい、じゃあ逃げますね、ピストル大名。大家さんでね、嘘をつくように。わしのヘアスタイルも太郎くんのデザインなのじゃ。ベラボーマン名ステージ9じゃ。ベラボー、ベラボー、ベラボー。なんでこんなやつが主人公でゲーム作ったんだ。投資が多かったんですかね、波及。うわ、ベラボーマンのに出てくるピストル大名、かっこいい。主人公、彼を主人公でゲーム作ってくれみたいな、そんなのあった。危ないかもしれない。一部でカルト的な人気があったとしか。わら、今ならわや姫で作るかな。今ならそうだよね、どっちかというとわや姫の方が人気あると思うんだよ。これは鉄拳。ルンルルルルン。パンチ。お、大当たり。めちゃくちゃついてるじゃん。よいしょ。パンチ力がパワーアップしてますね。また来た。よいしょ。中村さんこんばんは。はい、いらっしゃい。ルドさんです。変わり種な人たちに向けたのかもしれませんね。わら。そうですね。なんかやたら難しいらしいですね。ピストル大名やったことはないけど。デコゲーの方が完成すごい気がする。これもクリアできる気しなかったに分類されます。これもね、頑張ればクリアできますよ、これはね。とにかく体力を増やして、こういうなんすか、隠しっていうか、ちょっとね、 上に行ったりしたところにある回復アイテムとかありますんで、そういうのを逃さず取っていっときは。はい、よいしょ。あ、押したくそ。ベロボー。デコだってたまに発想に見えるゲーム作ると、さすがマックスさんやり込んでますね。ねえ、私は一時これ動画上げるために頑張りましたからね。ある程度はしたかな、ある程度はしてないような気がする。メタルマックスは何からデコの動画変わった。よいしょ、よいしょ。え、魔界発見伝者だからじゃないの。あ、そこにラーメンがあったな。あれは上から行かないと取れないですかね。さあ、次のボスは、ボスの種類もね、こうね、いろいろいますね。ヤツの弱点は頭だ。いや、シャダは頭を狙い。ファイターズキックが、あ、入り水だ、入り水、入り水。ベラボー、いかに。よいしょ。 RTA 記録もありましたよ。 RTA やってましたか。 RTA 記録は55分11秒618です。割と時間かかってる。いかに来たー。簡単そうにプレイしますね。わらわら。あ、なんと、な回避。まだ、あ、まだ。ベラボー、本体が、本体が襲ってくる。尻尾のような先っちょだぞ。ふぅ、あ、福引きでも6枚溜まってる。福引き券がおにぎり食わんかい。
そう、触手のような尻尾のような。RTA で1時間近くと遊びたいですね。お前にこの子を倒せるのかな。お、ワヤ姫まで行けるかな。ワヤ姫まで倒せまーい。ヒデミツですか。おっと、クマよいしょ。ベロボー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 。スカかよ。よし、あと4分で行けるのか。あと4分で行けるのか。大混雑大混雑大混雑。いや、実質あと1分から。完品3040円、負けプレ2220円、箱説なし1860円。ぜひお買い求めください。まるで限定のような雰囲気。そうですね、まあ同じスタッフが作ってるだけあって。 Amazon 価格裸で1850円から完品2760円からだそうです。和骨です。あ、お安いですね。でもね、今107個目じゃないで。あ、出ましたね、いじめる、いじめる出ましたよ。あ、よかった、ワイヤー姫ができた。はい、うふ、あなたの負けよ、いくわよ。はい、といったところで、ちょうどワイヤー姫もね、少し下がったんですかね。どうだ、ミニには入ってませんけどね。どうなんでしょうね。可愛いけど攻撃エグそう。ベラボーマンと、あ、なかなかね、激しい攻撃をしてきますよ、ワヤ姫も。まあ、パターンはね、入りますけども。ベラボーマン、グヘヘ。あ、そうだ、ちょっと、どうせならちょっとね、この方がね。はい、持ってる持ってた人は、1番、2番はまだ持ってないよっていう人ですね。はい、ベラボーマンがワヤ姫のね、前で土下座をしている。決して覗いてるわけじゃないよ。はい、前回はもちろんね、結構キャラのいろんなメッセージあるな。あ、開けてる、多くなってるんですね。持ってない人は爆弾博士、ナムコさんの、ソフトだけあってね、なんと前回 43.8% でした。 40% 超え。さあ今回はさらに上がってるから、デケデケテンベラボー。43.… あ !0.1% 増えてる。48から 43.8 から、なんと40、こんな上がり方もあるんだね。 43.9 で 0.1% 増えてる。いや、ちょっと増えてるよ。 43.8 から 43.9 にちょっと増えてる。微増、微増。パッパーパッパーパッパー、パッパ十分十分パッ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 。まあそれでも 40% 超えですからね。はい、てててて、お一人だけだったかな、じゃね、ま、前回と微増なのか、アクティブ減ったのか、わらわら、どうだろう。はい、皆さんもね、もうぜひ、もう増えているから、難易度はね、視聴者層はちょっと高めですけどもね。あの、あ、裏技でね、ボスとだけ戦えるモードとかもね、入ってますんで。はい、あとコンテ回数が増えるとかね、裏技も割とあるんで、難しかったと感じる人はコンティニュー増やしたり。ビバベロでした、コンテ回数。あとスノバ復活ができるってね、コンティニュー技もありますんで、確か、いろいろ裏技ありますんでね、ググってみてください。はい、ご視聴ありがとうございました。今日は超絶隣人ベラボーマンをお送りしました。明日のマラソン枠は、あの悪魔がやってきます。お楽しみに。おでした、おでした、おです、おつ、あの、おつでした、おつでした、おつです、おつおつでした。どんな悪魔が、おつでした、おつでした、90年7月はもうね、めちゃくちゃ良作が多いですね。おつでした、おつでした、おつでした、悪魔。